みんなが楽しそうにしてるのを眺めてたんだ。さすがに疲れた気するわ。だらしねえな。ジムで運動してあちこち歩き回ってビーチで遊んで、理由としては十分や。俺ちょっと眠くなってきたかも。さっきビーチで寝てたじゃねえか。まあいつものことですね。お、ビーチ見ろよ、すっげえ景色。昼とは雰囲気が全然違いますね。海が黄金色です。詩人やな、カバジ。おっと、ジローが限界みたいだぜ。しょうがねえな。一度ホテルの部屋に戻るか。あとで。せっかくならあの辺にあるビーチ沿いのカフェに行かへん？あん？夕日が見られるのは今の時間帯だけやで。この景色、目に焼き付けときたいやん。カフェですか。確かに喉は渇きましたが。でもカフェでジローを寝かせとくわけにはいかねえだろう。混んでるし。そういうことならホテルのオープンテラスはどうだ。ビーチに面してるから景色はいいし、ビーチチェアでくつろごうがドリンクを飲もうが自由だぜ。やん。ということらしいですよ、芥川さん。とりあえずホテルまで頑張ってください。うん、頑張る。たく、ハワイまで来て変わらねえな、ジローは。まあ、ジローだからな。赤く染まるサンセットビーチ、打ち寄せる波の音、揺れるヤシの木、海からのそよ風、そしてこのいかにもなトロピカルジュース。やん。何うっとりしてんだよ、ユーシー。まるで絵に描いたようなリゾートプリアと思われる。リゾートですしね、実際。でも気持ちはわかります。すごくのんびりした気分になりますね。っていうか、このドリンクすげえ色だな。さっき食べたシェイブアイスと似たようなもんだろう。おい、おしたり、景色を目に焼き付けるんじゃなかったのか。グラスに映る夕日を見とるで。すげえ満喫してんな、お前。うわ。あれ、起きたのか。すっげえいい夢見た。なんかふわふわしてゆらゆらして雲の上で眠るみたいな。夢の中でまで寝てたんですか。ジローらしいな。波の音が子守歌やしな。いくらでもええ夢見れそうや。のんびりもいいけどさ、これ飲んだらもうちょい観光しね。
暗くなるまでまだ時間あるしな。賛成！俺めちゃくちゃ元気になってた。それはそうでしょう。あれだけ寝れば。じゃあそろそろ行こうぜ。もう少し浸ってたかったけどな。ずいぶん名残惜しそうじゃねえの。そんなにここが気に入ったか。まあな、せやけど限られた一瞬やからこそ思い出に強く残るのかもしれんな。